はい、皆さんこんにちは、ピカです。スパイダーマンやっていくよ。はい、今回はメタリックチックなスーツにね、身を包んでいるスパイディでござる。今回も、まあ、あのストーリーの方ちょっとやっていきたい。あと 500m。 よし、もうちょいだぜ。 OK。ほら、あそこが入り口よ。正面で見てるわね。ずいぶん大勢集まってるな。心配ないわよ。最後にスピーチしたのは高校の時だぞ。しかも成績は C-。 もうこれを見たら先生も喜ぶわよ。ね、大丈夫だって。スパイダーマン助けたんだよ。父さんもスーパーヒーローの仲間入り。スーパーヒーロー？父さんはただ諦めが悪いだけさ。うん、なんだ、デイビスの家族か。行きましょう。ね、前回の終わりで出てきた子供だね。青年か。ようこそ皆さん。オズボーン市長にご登壇いただく前に私からも一言。ニューヨークの街を支える模範的な市民の皆さんに心から感謝。ギャングの構想は一件落着。それでは市長にご登壇いただきましょう。ってこと？あ、まだやり残してることはあるけど。やり残し？ああ、コンソリデーテッド運送って会社のトラックが現場から逃げてさ、なんていうかこうすっきりしなくて、うん、式典終わったらお茶しながら考えてみる？ああ、うん、どうもありがとう、ジム。君の見事なスピーチの後だとプレッシャーだな。ご存知の通り、デイビス巡査はヒーローです。やっぱりお茶じゃなくて夕飯を食べるっていうのはどう？君の家でさ、僕が作るよ。じゃなかったら変な気を使わなくていい場所で、いたって普通の食事でもする。プロの料理でね。彼の責務を超えた活躍とその素晴らしい勇気を称え、ジェファーソン・デイビス巡査にニューヨーク市警名誉勲章を市を代表して授与します。お電話です。今手が離せないんだがね。緊急のようで。分かった。おめでとう、巡査。ああ、感謝します、オズボン市長。今日この勲章をいただけたのも、我が妻リオと息子マイルズという愛する家族の支えがあったからです。もしもし。ずっとこの時のために生きてきた。誰だね。数日のうちに貴様の会社、この町、そして愛する者全てがこの世から消える。たとえ人々が泣きすがろうと、貴様にはもうどうすることもできない。誰だか知らんが、こういう脅迫は慣れっこなんだよ。何が望みかはっきり言ったらどうだ。貴様の苦しむ姿だ。なんだ。爆弾か。
はい、マイルズになるのか。マイルズに。皆さんこんにちは、マイルズです。参ります。どうすればいいのじゃ。何なんだよ、回り道しないと。どう回ります。誘導マーカー出してくれます。どっちの方向行くかさっぱりわかんねえやろ。こっちでいいのか。え、何今一瞬だけコマンド見えたけど、はい、何、L 倒しながらバツで跳躍、はい、何、おい、これお前あの崩れねえよな。崩れねえ。準備に行くぜ。母さん。おい。母ちゃん。テコの原理を使うんじゃ。スパイダーマン来てくれ。大丈夫、よくやったな母さん。母さんは平気よ、怪我はしてない。僕は平気だよ、大丈夫。本当に平気？私は大丈夫。平気だから心配しないで。ねえ母さん、父さん探してくるよ。ダメよマイルス、ダメ。行かないで。父さんは行かないでと言っても無駄だぜ。見つけてみせる。すぐ戻る。目玉焼きを作って待っていてくれ。どっからじゃ。あっちじゃ。ようやくマーカーが出たようじゃ。まさかここか。ここのようじゃ。ここは父さんは絶対に生きてる。父ちゃん頑張るんだ。俺がこのどうやるんだ。あそこにいたのに。あそこにいたのにいない。何なんだよ。デーモンだ。あー、射殺開始してる。これはマイルズ。待ってくれ、俺だ、マイルズだ。話し合おう。ダメですか。あそこにいたのに。何なんだよ。このマイルズに。こっちだ。俺はこっちに行く。この車を通るんだ。俺がマイルズだ。ああやめろ。ああ、素敵、本当に素敵。ああ、たた、本当に。マイルズだ。え、こっちにいない。そうだ、どっちにいないんだ。俺はどっちに行くべきなんだ。ちょっと待って、お前、ちょっと待って。俺はここに隠れるべき。異常なしだ。見つからないように行かないと。マーカー出してくれって。だからね、本当にマイルズ。あ、今出た。本当にマイルズ。今だ。
この瞬間が大切なんだ。登っていけそう。そうだ、このライトに照らされずにこう行く。気のせいよ。音がした。知らん。俺は聞いてねえ。さ、気のせいじゃん。あー、とどめさしてる。あれはケツの穴が4つほどになってるわね。ここだ。このマイルズのバランス感覚を皆さんにお披露目する時がやってきたようじゃ。え、生き残りはいない。あそこにいたのに助けないと。あー、どこ行くのこれ。ジャンプしたらいいの？ジャンプしていいの？違うぞ。気のせいだ。俺はどう行けばいいんだ。行けねえし。今だ。デタナ。何？知らねえよ。こんなもん下にあるもんなんか知るかよ。異常なし。俺はマイルズ異常なしだ。あっちだ。もうゴリ押しで行ってしまえ。行ってしまうんだ。行けば勝ちじゃん。そんな、待て。すいません。優しく殺してくれますか。やめろ。用は済んだ。行くぞ。リー。おい、リー。父さん。リーちゃん。父さん。やっぱり君は怪しかったんだな。おい。父さん。父さん。嘘だろ。目を開けて、父さん、死なないで。1週間後。ああ、死んじゃったんだ、やっぱ。残念だったね。あなた誰？僕はピーター・パーカー。あの時視聴者にいて。なあ、初めて話すけど、でも君の気持ちはよくわかる。いや、そう言いたかったんだろう。違う。それとも、いずれ時が癒してくれる？神様が見守っててくれるとか。そうじゃないんだ。僕はただ力になりたいだろう。お前は超能力者か。すまない、マイルス。ごめんなさいね。私も途方に暮れてて。
かける言葉ないよね、こんな時ね。許さん、デーモン一家目が、俺がどんどんレベルアップしていって。忙しいの？何？マーティン・リーの捜査はもう始めた？いいえ、スパイダーマンの勘だけじゃ捜索は始められないって言ったでしょ。信じてよ、絶対あいつだって。だったら動かぬ証拠を見つけてちょうだい。動かぬ証拠ね、オーケー。分かったよ。いや、俺に任せろ。元気？何考えてたの？自分がヘマしたせいであの子は父親を亡くしたって。聞く耳持たないだろうけど少し休んだら？警察はその後リーの手がかりを見つけたの？探してすらいないよ。ユリですら信じてくれない。なら私たちで探そう。少し調べてみたの。この住所に行って、このリサイクルセンターの経営権をマーティン・リーが去年購入してたの。そこに隠れてるってこと？かもね。フィーストにはいないし、リサイクルセンターにいなかったとしても居場所が分かる証拠があるかもしれない。ありがとう MJ、 後でまた連絡する。ああ、それからデーモンを事情聴取した刑事と話したんだけど、マーティン・リーには特殊な力があるって言ってた。人を闇に落とすって。闇に落とす？どういうこと？マインドコントロールみたいなもの。人間の闇の部分を引き出して普段しないようなことをさせるって。現実離れしてない？壁の上走れる人がよく言う。面倒なこっちゃ。ここか。MJ の鑑定中、ここデーモンだらけだな。まずはこいつら倒して調査はその後。なるほど。すまない、許してくれないか。いいか、許してくれるか。お前はいいやつじゃ。あれ何？入れるの？ああ、でも倒さないといけないんだよな。はてなマークなってるね。こいつらはどうじゃ？危険じゃ。こいつも危険っぽいな。まあ良い。あいつは？危険じゃ。こいつは？そしたら危険じゃねえだろ。危険なの？誰に見られてるって言うんだ？何？ちょ待て、こいつ危険じゃねえだろ。危険なのか。ああ、今危険になった。あいつ逆に危険じゃねえだろ。はいはい、すまん、本当にすまん。はい、はい、お前も本当にね、ごめんなさい。この度は本当ごめんなさい。本当に本当にね。旅は本当にご愁傷さまでございます。本当になんて声をかければいいのやら。本当、本当にね、あっちがちょっとお留守のようでござんすと。あー、気持ちいい。そしたらじゃあまず屋根に降りて、あいつら密会話をしてるから、まあ普通にこれポッコリと言ってと。うんこ完了。はい、オッケー、片付いた片付いた。俺はスパイディ。
みんなの隣人スパイディだ。わかるな？ん？タッションじゃ。すっきりするというもんじゃ。よし、ここだ。厳重なロックだな。ここ銀行じゃなくてリサイクルセンターだろう。お前ぶっ壊せ。糸出せ。糸。電源を見つけられれば開けられるかも。わかった。電源さあ、じゃあこれじゃ。これをたどってアコじゃ。あ、これぶっ壊せばいい。回路をオーバーライドできそう。エレクトリックウェーブだ。エレクトリックウェーブ。エレクトリックウェーブってこれじゃ。とうまくいったかも。でもまだ電気が足りないな。あー、ビリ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 。あ、電気が足りないよ。じゃあ何、まだか、まだまだあるのか。こっちか。配電盤を見つけないと。あっちにあるよ。こっちに配電盤がありまする。エレクトリックパレード。よし、回路はまだ安定してる。近くに別の配電盤ないかな。あ、ここになんかあったよ。あ、ここがこれだ。見つけた。オッケー。もう少し、あともう一つだな。そうだ、もう一つだ。これ中じゃねえの、これじゃねえの。違うか、違うか。回転盤よりお前スパイディ、この線お前切れよ。お前一発だろ、お前の、お前の力、線切れやお前。それじゃあゲームにならんので。おい引かれる。俺はどこだ。俺の身、ちょっとお前、ちょっと待って、この下だろ。ああ、いけねえのか。配電盤どこだ？終わった配電盤切れてる？切れてねえな。これからこう上行って、こうなって。もう一回。こうなって、で、ここか、これか、よけ、みっけ、はい、はい、はーい、やった、開いたよ。じゃ、突入だ。よし、エレクトリックはいい。から今はこれにしといてと。待って、なんか技とかガジェットとか解除できる？ニューできねえか。まあスキル3か。スキル3だったらどうすっかな。なんだこれ、サイレントステルスね。ほんとちょっと頭にきたのはロケット、これか。ロケット返して戻せねえんだよな。方向キー入力するとかそんなん全く書いてなく、 L1 と R1 同時押しでロケット敵に投げ返すって書いてあるのに、全く今まで一回も投げ返さないとこが頭にくる。こんなもん覚えなげりゃよかったっていう感じ。しっかりとは投げ返してくれたらすんげえもう快感なんだけどね。そこしっかり していこうよ。盾持ってるやつか。で、これは、こういう感じか。
そしたら、まあ、これの方いいかな。OK。これの方いいな。これじゃ。よし。次にこれは？チェーンフィニッシュ？普通の敵には2回連続でフィニッシュムーブを繰り出せる？OK。あんまりよくわかんなかったけど。で、どこだ、上か。どっから行くんじゃ。俺はどこから行けばいいんだ。これか。開いた。研ぎ澄ますんだ。で、あっちか。ここじゃ入るんじゃ。これってこれってなんだ。これリスクの武器庫にあった銃。一つもらっていこう。これはトラック爆弾。最悪。あー美味しそう。本当に。これはフィスクの建設現場にあった爆弾だ。ああこれもまあ美味しそうだね。これは高性能の機材だらけだ。後でこれリサイクルして自分の武器に使えるかも。自分の武器にリサイクルもらうの？もらった？まあいいわ。何も出ねえから後で手に入るんだろう。マジだ。これって奴らが狙ってる場所かな。待てよ、これオズボーンさんの選挙事務所だ。ということはギャングの構想なんかじゃない。デーモンは市長を殺すためにフィスクから武器を盗んだんだ。何？ねえリーはいた？いや、でも君の言う通りリーはここをデーモンの隠れ蓑にしてた。爆弾に銃の密輸。嘘でしょ。奴らの計画はそれだけじゃない。今度はオズボーンの選挙事務所を襲う気だ。リーはオズボーンに何か恨みでもあるのかな。住所を見つけたよ。奴らの拠点だと思う。急げば奴らを止められるかも。気をつけて。パンケーキ焼いといてくれ。生クリームたっぷりでちゃう。ユリ聞こえる？何のよ。ボスにお説教されてて忙しいの。どこ？マーティン・リーとデーモンが攻撃を計画してる。今度はオズボーンの選挙事務所が標的。確かなのね。先週から間違った情報ばかりで。これは間違いない。リサイクルセンターの住所を送るよ。証拠は全てここにある。分かった。選挙事務所に避難するよう伝えておくわ。もしこれが間違いだったら転職活動手伝ってよ。分かった。トリアあと 1200m っと。雨降ってきたようじゃ。この雨は果たして吉と出るか凶と出るかうんこが出るか、疑問のままじゃ。間をすり抜けて、はーい。で、あと 400m ね。え、痛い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 。はーい。よし、200m。はい、とどめじゃ。
コンソリデーテッド運なんちゅうことしまんねん。たくさんいる。それじゃあこっそり行くか。しかもスタイリッシュに。あのトラック前回見たぞ。あこに爆弾があるのか。あのボタンでガジェットページを開く。あ、これか。トリップマインが作成可能。右画面ね。ああいう風なのか。あ、引きつけちゃうんだね。オッケー。レーザーで起動したウェブトラップで敵を瞬時に無力化する。オッケー。リサイクルセンターで拾ったもの使えるかも。ホールドじゃ。よし。なるほど。わかったぜ。これで閉じる。最高。悪者の武器で悪者退治。本当に悪者退治。ま、L1 をホールドして、L1 ね。はい、で、これか。はい。L2 で、アコニか。はい。はい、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 ピュッ。はい、つまり全ての行いは自分に返ってくるってこと。いい感じじゃ。お前は危険か。大丈夫か。分かった。さらばだ。でスナイパーいたよね。スナイパーいねえのか。あこが前も大丈夫か。はい。さあ次々見に来るがよかろう。ん？こいつがどうなってもいいのか。お前らアコになんかいるな。わかった。さればじゃ。されば本当にこっちから行った方がいいのかな。孤立だよね。オッケー。おねんねしてな。おねんねして、よだれ垂らしたらぶっ殺すぞ。ほんとぶっ殺すぞ。分かってんなお前。なめんなよ。これでじゃ、私はこちらから。あーい、この影武者チックに。あいつは安全じゃ。僕のこと気づかなかった。気づかなかったか。ん、じゃまたこれは。よし。はい。あーい、また行くよーん。後ろから攻めた方が良さそうじゃが、これちょっと下から行った方がいいのか。これ下にもいっぱいおられますわ。これたんまりと危険。危険、あれ危険。いや、どう行くんだこれ。こっからはいけない。こということはさらにこれを下からこういう風にね行くっていうもんじゃ。とにかく後ろのスナイパーを亡き者にいたさねば。スナイパーどこだ。ここか。この上か。あごだな。あのスナイパーをじゃ、これでしっかりと。待て、上行け。安心じゃ。安心というものじゃ。で、どこにいる。こっち側だよな。この下か。お前は安心か否か、どっちじゃ。おい、危険度を移してくれ。安心のようです。いい夢見てね。ほんといい夢見て。
応援するから、あ、応援いたします。あの二人組だったら、待てよ、あいつは危険か、あいつ危険じゃねえだろ、危険だわ、やばいやばい、何、まだ三日で直し、三日ってたまっか、この下だな、もし、OK、 じゃあおやすみ、おやすみ、グッドナイト。あいつは、あいつはまだ危険っぽい、ならばじゃあとっとと やるか。さらばだ。でこの下にもいるよね、おやすみ。いびきかかないでよ。ほんと、いびきかいたらお前、許さんぞ。シチュー引き回しの上に、切腹だぞ。わかるか？休憩タイム。静かにしなさい。わかったか？だろう、永遠にリーもいないし、中を見てみよう。あこっちか、これか。先に見つけられてよかった。これじゃマンハッタンの大半が吹っ飛ぶよ。そうだよ、まだあるか、これかトラック。かなり本気みたいだな。あ、本当にこれはあのかなり死ぬわ、 これね爆発したらかなりいっちゃいますわ。これは特にない。あ、臭い臭い、本当に。よし、こっちか。これは、はい、ミッションの途中ですけど、ここまでにしときます。お前ケツ臭い。それじゃあまた次回この続きやっていきましょう。またね。